はい、皆さんこんにちは、ゆうすけのアイチャンネル、ゆうすけです。今日はもうね、お二人いていただいております。で、このお二人がいるということで何かお気づきかと思うんですが、12月21日にスセラピーさんとココロさんが占いやし祭りに出てくださいます。で、そこでいつも私が皆さんの分を勝手に抽選してるんですけど、今回お二人はいるので、お二人は自分の分引いてもらって、あと残りの人は自分があの名前を書いてやっていきたいと思いますので、その抽選会の動画、証拠動画を撮っていきたいと思います。よろしくお願いします。でですね、まず目つぶってもらっていいですか？ここに数字が書いてあります。もう数字が書いてあります。はい、それをランダムでこうシャッフルしてもらって、お二人に引いてもらって、あと名前を書いてもらって発表していきますっていうのをやっていきます。目開けて大丈夫です。で、もう見えないよ、多分数字見えてないですよね。はい、見えてないですかね。見えてないですかね。はい、じゃあその中からお二人取ってください。1枚ずつ。はい、じゃあ、はい、では名前も書いちゃったけど見ないでください。名前書いてから見ちゃった。見ちゃった。じゃあもう一回やろう。見た。じゃあいいですね。じゃあ何書くんですか？はい、はい、はい、じゃあ名前書くんですか？はい、名前書いてください。はい、それ書いちゃってください。で、残り2枚を自分が適当に名前書いていきます。はい、ゆうさんと名前書いてますか？はい、名前書いていただいて、あとルナさん、はい、あとフェニックスさんの分とルナさんの分書けましたということで、はい、なんでいいです。で、もう早速いる人たちから発表していただきたいと思いますので、はい、ではじゃあ心さん何番でしょうか？心さんはなんと4番です。はい、では泉さんは何番でしたでしょうか？2番。あ、2番。はい、フェニックスさんは1番でした。さすが。はい、で、ルナさんちょっと小さいですけど3番でした。ということでまとめますと、こういう感じです。そうですね、うん、フェニックスさんと泉さん、はい、ルナさんと心さんで、一つのテーブルが、そうそうそうです、一つのテーブルになります。で、あとはですね、事前に濃いですよ。一緒に申し込んでいただいていたふわりさんとゆりさんは一緒の机になります。5番6番で、うち結構緩いんで、あのセットが決まってるだけで位置は決まってないので、あの早もん勝ちでこの組が取れる感じ、だからもうペアの相手だと思っていただいていいと思います。ルナさんお願いします。フェニックスさん、よろしくお願いします。はい、受付でここでいます。フェニックスさんのね、マスクしてきますから。そう、フェニックスさんマスク占い師さんなんですよ。覆面マスクです。そうそうそう、こういうマスクじゃなくて、そうそうそう、あの覆面レスラーみたいな。ここに占いの裏って占いって書いてある。そうそうあるんですよ。その方と泉さんが一緒です。筋肉マンみたいな占いって書いてある。占いって、うん、あ、楽しそう。で、そう、フェニックさんも知り合いで、泉さんはルナさんも知ってるんですよね。はい、ルナさんどういう方ですか？ルナさんも明るい方で、うん、うんうん、可愛らしいなと私は思うんですよ。ペンデュラムをやって、あ、ペンデュラムの方なんですね。そうそう、その方たちです、はい。ということで、今回証拠動画でも皆さんにこう、あの不正してないことを、ね、巻き込んで撮ってみましたので、決まった通りよろしくお願いいたします。最後にコミッション、12月21日、中野区でやります、占い癒し祭り、入場無料です。お二方も何かなければ出ていただく、何かね、急に体調がとかいろいろあったら出れないかもですけど、今のところ出る予定でございます。よろしくお願いします。ということで、最後までご視聴いただきましてありがとうございました。お相手はゆうすけと心と水セラピーです。ありがとうございました。今日の動画いかがでしたか？良いと思ってくださったらチャンネル登録、
あとはこちらの動画もよかったらおすすめでございます。こちらはプレイリストです。よかったらいろんなのがあります。よかったら見てください。ということで、またねー。